トールチューブ。はい、こんにちは、トールです。ドラゴンクエスト2の今日は、PC 版、やっていきたいと思います。あ、ごめん。あれが入ってないんだよ。やるトークじゃねえんだよ。ん？出ない。え、ゲームオン。あ、それっぽいな。よし、行こう。ミラーボックス、音取れてる。はい、ドラクエ2。復活の呪文から始めるを押したら、オープニング画面出るんだよね。ポロポポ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 ポ。ある日、ローレシアのお城に一人の傷ついた兵士がたどり着きました。ローレシアの王様、大神官ハーゴンの軍団が我がムーンブルクのお城。大神官ハーゴンは我が々しい髪を呼び出し、世界を破滅させる日です。王様、何とぞご対策を。王子同僚、話は聞いたな。死者を悼む気持ちはないのか。そなたもまたロトンの勇者の質を引き締め、その力を試す時は来たのだ。旅立つ覚悟ができたな。わしについて参れ。もうこんないちいち来たとかみたいな。ゴールおうち、じじじじじじはおうちと離れがつろうございます。旅のご無事を祈っております。ゴールおうちさん。さあ、その宝箱を開け、旅の支度を整えるといいわ。ザマルトリア、ムーンブルクには、同じロトの血を分けた仲間をおるはず。その者たちを力を合わせ、弱くなる者を滅ぼして参れ。参るぞ。ドゥオの杖、50ゴール。最初からドゥオの杖を増えたくマシや。旅屋の扉の前の小さな犬だ。旅の扉に入った者は、たちまち遠いところに運ばれます。うべ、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 SP28 万。まあ、中断線やから。季節は弱気。スライム。強いな。今回は古い勇者に光ありはないので。動画編集ってさ、どうやるのが一番いいんだろうな。しかもさ、自分のやったら私もさ、ある程度記憶たどれるからいいけどさ、他人から送られてきた動画をさ、編集して、面白くするって、難しいんだ。だってさ、例えば2時間の動画、元動画を渡されてさ、こっからショート動画を切り抜けちゃう。じゃあ動画全部見て、いるとこいらんとこさ、部分部分で判断していったら、すごい時間がかかる気がする。効率
強くどうやってるんだ。さあ、集団戦。飛び、アウチ。バウ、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 バウ。B じゃない。そんなの B じゃない方だった。で、ああ危ない、危ない。おかしい。さらに素早い、最大スピード Q。Q はでかいぞ。謎やが一回横取り。あ、ブローもさ、結構さ、お金取っててさ、編集画面、自分がミーティングしてる画面の15号だよね。15号を買いためてあんた、回復しながら戦うよりもあんた、こまめに宿屋に泊まったのが、今んとこは、あれ、編集中で聞いてる限りではすごく聞こえにくかったから、めちゃめちゃ音をでかくして、でかい設定にして、なんか音量をね、なんか 500% くらいにできる。5倍くらいにできるんだよ。それでやってね、それでもね、なんとかかろうじて声が聞こえへんかくらいやったのに、いざ YouTube に流れたらめっちゃでかい音が断りするんですよ。もう、さえもこういうのさ、時間割りがなかなか難しい。そう、ドラッグランと違ってね、いきなり以外、一回一回、交代じゃないんですよ、ね。コマンドを入力しても、スライムが先に襲ってくることがあるんですよ。デレッデレデー。もうちょっと剣でてくれたらいいな。A じゃあかんね。早い。いや、そう。旅人の宿にようこそ。ドゥベッドゥベッドゥベッドゥ。じゃじゃじゃ。チュッチュッチュー。いや、宿屋の直後に上がる。力5。バイさん2、HP3。ちょうどいい。ちょっとこっち誰？このスライムって結構優秀だな。ナメクス大丈夫かこれ。出ませんよ、出ませんよ、出ませんよ、出ませんよ。オッケー。昔から持ってんだけど、この、なんで、N が2つないのかな、と思って。んやないかと思って。ぐじゃないけど、ぐがぐじゃない。そう、こうやってね、下がれ。ちゃーっと、アイアンアントでも行けそうや。近くに宿屋があれば。あれれ？危なかった。出るなよ、出るなよ。えい。なんかね、声の音がかすれてね。声がかすれてね。最近新しいその、アレルギーやもんね、漢方系のやつなんですよ。これは、影響なのか、副作用なのかと思って、今のとこは、そんなアレルギーきつい時期じゃないから、何みたいから、やめてみてるんですけど。あれ、出ない。えらい出ないな。じゃあちょちょちょ。おう、薬草。いいじゃん。さあ、使うべきか、売るべきか。チュッチュッチューン、来た。力5、最大スピード8。これ、います。言うほど武器強くせんやろ。やとやと息吹する時間を惜しんで、ボスを使うか。ゴールドを貯める。あー。これは無理や。15ゴールドも、売り値15ゴールドも、買い値か。15ゴールドで売ってるものは12ゴールドで買えてきて、すごい効率や。下り方で480。下取りシステムはない。あったとしても、ね、お金はまず持ち金当たりになったら、あかんけど。レベル
ベリオン48。チャチャチャーン、チャチャチャーン。まだ蛇とか早いな。コブラか。おー、チャンネル登録ありがとう。やば。やばいよー。ちなみに川の鎧って何ボールであげる？ブレブレの？あー、なんて終わった。1週間で10人増えたです。1ヶ月で40人。11年で480人。さっきと違うから。うわぁ !1 年で480人。10年で4800人。10年で4800人増えると思ったら、まあまあいいんかな。まあ、その声で俺50やけど。あ、間違えた、ごめん。PC 版の1から3は残しとか、せっかく上にスーファミ版の1、2と3あるから、やろうかなと思う。負けた。よく考えたらさ、どんだけ強い武器かってさ、ちゃんとダメージ与えたら、結局最低限必要なんで、ダメージ与えると倒れることは変わりはない。5以降って武器なんで、武器倒すわけじゃない。この辺出てくる人が倒すのに最小限、最低限必要な武器であれば、それ以上お金を出して、硬い、高い。買うより防具に力入れた方がいいよ。やばい。東大と起きた。息やけど。微妙な HP やな。もう一匹や。もう無理もう無理。ダダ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 ダセーブしてもらって。よし。チャチャチャーン来た。力一素早さ5。最大スピード4。あれ？113ゴールド。ってことは目標金額は167ゴールド。367ゴールド。言い間違い。なんか部屋で物は買い取ってくれたんだけど、まさかな。52。よし。アイアンとか突いてくる前に。どうぞ。チーンすればかな。367ゴールドではあんねん。ヤディアンのお金はなくても困る。373ゴールド。373ゴールド。よし。ギリギリいけるかいかれへんかやな。やっぱり D は助かないから。よし。あぶね。これセーブすべきかな。ヒットルやん。
けたぎって。なんですよ。だって。やばい。353。347。480。足りない。ツイッターもおかしいな。これはフィールス。編集室を譲渡したら操作は完了できますみたいな。さあ、480。ごめん、アベイ。しっかり。やらなきゃ。間違えた。よし、うちの上昇に進むぞ。まだ勝てない。うおー、おからさまにダメージ。それでもやっぱここまで来たらやばいよな。チャラララチャチャ、毒の沼地に入ってしまわなくてもいいぞ。よし、違う。お、約束きた。チャララチャチャみたいな。力に素早さが最大スピード。ついてない。しようかな。また買わなあかんし。僕、スニークときに、サマートリア探してみろって、スニークときに。探さなあかんし。買わんの、持たかんの。シンもいるし、持ちとかん。よし。お、受けてるよ。とりあえず、薬草に届いて、今回。置いてけろ。また出ないもんか。出た。おお、ダメージ受けない。待て、約束した。なんや、薬草。どうしようかな。また薬草来た。さすがに3連続はやらんかもしれない。使っちゃおうか。よし。ルチルチ、ドラキーの攻撃が来ました。待て。C だよ、C。400と500か。じゃあ、ちょうど、あと1回ぐらいで、400になる。わからへん。実際に500で上がるんだとか知らんけど、56500も91535。出たぜ。レンズの蓋しんとりに考えちゃう。
上がらへんのかい。よし。力9、スライス3。いいじゃん。HP がそんなに上がらなかったのは残念やけど。そしたら、どうしようかな。まあ、これでいってみようか。こう逃げ出しだ、逃げ出しだし。この辺やったかな。来た。早速バブル。今回で回復すると14ゴールだと16ゴールだ。レベルが上がるともっとすんだよ。約束しといて。あ、クリアの翼の名前も持てない。ドーンの剣を打ってサリガーマンド。ハブとかすぐ出てこないんだよ。ダメージ芝。チビチビでスピークゼラインデメリットがでかいよ、でかいよな、ここまで。だがついちゃう。一匹ずつしか倒さない。おい、見に来た。誰が向かっていてよかった。でも、それでも足りひんか。下手すら永遠に倒されへんわ。おう。出た。キングコブラ来た。俺でも3とか4とかか。どこ食らわんかった。引退や。やばいよ、これ。
来なかった。ナイス。いいや、いいや。特に残された。多い時に、使う。違う。あうあうあ。グラピーとバブルスタイム。あんまりトリアにしろってハマったりできなかった。できるよね。トリア近いから無視してしまうか。また減った。1610人で足だけ強いから足していけると思ったんだけど、キラキラ。どこに起こされた。またコインにしたいもんや。よいしょ。お？ボンボーが来た。だってこれだとまずいよこれ。あーナイス、ナイス。翼85ですかね。もったいないよ。人ってそんなにかかれへんけどな。まあいいや。よし。一番、まあ、言っちゃいな。なんでさっき攻撃したと思ってたの。ナイス。チャッチャッチャーン、来た。500で上がらんかったら死んで上がんの。力1は嫌やな。もうちょっと上がってほしい。最大 HP もそんなに上がらんかったな。あらま。C じゃないの、A か B なの。はい、どこかな。キングコブラ強いな。ある程度余裕あったのに、いっぺんに追い込まれた。ドバドバドバ。もうやめて。危ねえ。
ナイス。洞窟発見。18はすごいな。
最後にあるのが、さっき銀の影を取ろうか。銀の声諦めたらもうあかんの？マジで？これおかしいな。そうか、取って使ったから、パンパンなんかしない。復活してますよね。I とかになるんだ。 H とか I とかになる。復活セーフ。仕方ない。じゃあね、ここか。ちょっとタイプが少なかった、さっきより。なんか6少ないよやね。薬草解体使うギリギリまでやりそうと思った。よかった、ここから。このエリア出ないんかな。なんでやねん。この炎
ほぼ確実に死ぬやんか。なんか出てけへんな、出てきたんだ。おーい。ここ出てくるんかい。だから。よかったー。息切らしながらどう返しん。これなら十分使い甲斐あるやろ。薬草を使って、はい、試験。で、銀の影を取って、呪い向かってきた。ダメージ食らいすぎ。ああ間違えた。逃げる気がねえ。セーブして。出られれば。君は翼を折りたいけどな。ダメさ。どうでしたね、戻っちゃうのか。本作は確か復活の呪文を聞いた場所やったっけ。コナンの鍵やった。
中の鍵がね、理解に繋がる。金の鍵か。ここは周りは怒り。はい、それではご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価いただけますと嬉しいです。バイバーイ。